先輩の横領を告発しようとしたら、捏造した書類を出され私は無実の罪で自主退社に。なんで私だけがこんな目に。会社の先輩に横領の罪をすりつけられて、無実なのに退職させられた。その先輩は給料に対して不相応な金遣いの荒さで、もともと何か変だなと思っていた。先輩の伝票処理がおかしいことに気づき、さらに取引業者と陰でこそこそやってるところを目撃、調べたら本社に水増しして、経費請求したり業者からリベート取ってた。本社に告発しようとした矢先、私が役員一同が揃う会議に呼び出されて、横領犯扱いされた。なんでそんな話になってるのかわからなくて、一瞬パニックになってたら先輩が登場。私の印鑑を勝手に使って捏造した伝票を、証拠として出してきた。無実を訴えたけど先輩に、丸め込まれた役員は聞く耳もたずで、自主退社しなければ解雇、の一点張り。ちなみに私の在籍していた支社は人が少ないので、経理の手伝いもしていたけど、担当は専門技術職。その専門技術職は狭い世界なので、横領で解雇なんて噂になったら再就職は絶望的。つまり、自主退社したら今回は公にせずに処理してやる。再就職したいなら自主退社しか道はない。って案に迫られたわけ。腹は立ったけど、こんなクソ会社、誰がいてやるもんか。って気持ちもあり自主退社。でも、半径 80km 圏内の数十件の会社に面接に行っても、ことごとく不採用。不景気に左右されにくい業種なのに変だなとは思ったけど、仕方ないので全く別の業種に就職した。一年後、顔なじみだった業者さんと街中で偶然に再会して、いろんなことを教えてもらった。私が退社した直後から、先輩は、あの子は横領してクビになった。とその業界の人たちに触れ回って、私の再就職を潰していたこと。先輩の金遣いの荒さは治らなかったらしく、私が辞めた後にまた横領を再開してバレてクビになったこと。でも先輩の件は内密に処理され、私の時に噂を流した張本人の先輩が秘密にしてるからね、同じ職種に再就職していること、とうとう。私から技術を使う仕事を奪ったくせに、先輩はノーノーと再就職してることにブチギレた、で、復讐を決意。先輩があの業種から私を徹底的に締め出したのは、真実が露呈するのが怖かったんだろうと考え。それなら先輩にとって、私の存在そのものが恐怖じゃない、と気づいた。私は持病があって週一で通院しなきゃいけないんだけど、先輩の家の近所の病院に通うことにした。その病院は以前に先輩が、その病気ならこの病院に腕のいい先生がいる、と言っていたので、そして先輩の出勤時間と私の通院時間が、偶然、重なるようにした。初めて偶然遭遇した時に私は笑顔で挨拶したんだけど、先輩は悲鳴を上げて震えてた。先輩からしたら人に知られたくない秘密を握ってる女と、家の前で遭遇するんだから恐怖だよね。しばらく通院してると、先輩の旦那さんが犬の散歩に出るところや、子供さんが習い事に出るところに遭遇して、会話する機会が増えた。前の職場に先輩の家族は頻繁に出入りしていて、それもどうかと思ってた。もともと顔見知りだったので、会話できるようになるのは楽勝だった。旦那さんは横領の件を知らないらしく、先輩が転職したのは、条件の良い会社を見つけたからだと思ってた。私が先輩の家の前を通るのも、先輩に教えてもらった病院に通うため、と世間話のついでに旦那さんに言っておいた。なので私と旦那さんや子供さんが家の前で、にこやかに世間話してるのを、先輩は邪魔したくてもうまく邪魔できないで、ビクビクした顔で震えてた。きっと先輩の頭の中は、私さんの機嫌を損ねると、旦那や子供に横領でクビになったことを、バラされるんじゃないか？近所に聞こえるような大声で、横領の話をされたらどうしよう？ってことでいっぱいで怖かったと思う。そんな日々が3ヶ月過ぎたあたりから、先輩が病んでいくのが目に見えてわかった。私とすれ違うと先輩はいきなり、泣き出したり吐きそうになったり。その後の旦那さんとの世間話で、先輩が部屋にこもって何もできなくなり、仕事も辞めて精神科に通院してると聞いた。最初は家にいてピンポンが鳴ると暴れてたのが、今では家の中で家族の足音がしただけで、パニックになるらしい。家に強盗が入ってきて殺される。外に出ると通り魔に刺される。と怯えて、もう部屋の外に出られないんだって。主治医と旦那さんは、
更年期から神経症を併発したと思っているけどね。先輩の言っている強盗や通り魔は、私のことなんだろうなぁと思う。横領の濡れ衣着せた次は強盗や通り魔扱いなんて、重ね重ね失礼な人だと思うけど。でも、こんなの復讐って言えないかな？言えないよね。私は先輩が名医と紹介した病院に通院しただけ、通院ルートにたまたま先輩の家があっただけ、週1回の通院時間が偶然先輩の出勤時間と重なっただけ。先輩の家族と常識的な世間話をしただけ、先輩は自分のやましさから自滅しただけ。もし先輩の精神が病んだ原因が私のせいだと思うなら、警察に相談すればいいのにね。なんで私から恨まれてると思うのか、その理由を言えば、警察も動いてくれるかもしれないのに。